皆さんこんにちは。よさこいソーラン県武人の会です。県武人の会はですね、船橋の北部にあります大穴地区を拠点に活動して今年で8年目になります。笑って踊って汗かいて一緒に踊れる仲間に感謝、見ていただいているお客様に感謝をモットーに日々活動しております。今日もですね、船橋から被災地へ笑顔いっぱいよさこいソーラン踊り元気を届けたいと思います。よろしくお願いいたします。はい、演舞曲「生きる道」